今この臼井よしみ、この小説安曇野が少し注目を浴びております。それはこの小説安曇野大河ドラマにしようっていう計画があるからですね。この大河ドラマ、明治30年から昭和50年までの日本の近現代を登場する人物の語りで表現している、そこが注目されている大きな理由になります。小説安曇野は昭和49年に発刊されました。それがこの安曇野を全国の皆さんに知っていただくきっかけになったんですけれども、昭和62年第27刷りが出されております。この間27回も増刷された、それだけ多くの皆さんに親しまれていただいた、そんな小説安曇野になります。臼井にはいくつかの顔があるんですけれども、その一つが教師の顔です。38まで教員をしておりました。上伊那の伊那中学校、現在の伊那北高校に勤めていました。その時の教え子が昭和58年同窓会館を作ろうという時に、ぜひ臼井よしみの記号の文章を作りたいということで詩を託したんですけれども、その詩が伊那の谷すでに日暮れて千条は明るきままに雪生えにけり、この句が現在同窓会館の前庭の石碑として立っております。臼井よしみのもう一つの顔は筑摩書房の編集長です。昭和21年1月に筑摩書房から雑誌展望、それを発刊しております。数多くの文学者をそこに取り上げて、中には太宰治が一つ紹介できるかなというふうに思います。太宰治は第3号を出した時にすでに入水をして、この世にいない、そんな作家になるんですけれども、多くの作家を雑誌展望を通して紹介した、そんな編集長でもあります。小説安曇野は2024年発刊50周年を迎えます。筑摩書房ではすでに絶版になっているんですけれども、再版をしようっていう、そういう動きもあります。当館では50周年の企画を予定しております。臼井よしみは人との出会いやその後のつながりを大切にしておりますので、いろんな作家の方たちと親交を重ねた書簡やはがきが多く収蔵されておりますので、そのいくつかをぜひ皆さんに紹介したい、そういうふうに思っております。安曇野の名前を本当に全国に広める、そのきっかけを作った臼井よしみ、また臼井よしみのゆかりの品物がこの当館に紹介されておりますので、ぜひご来館いただきたい、そういうふうに思っております。皆さんにお会いできるのを楽しみにしております。安曇野には他にも資料館、美術館、記念館が数多くあります。ぜひこちらにもご来館ください。